で、危ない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 、死ぬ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 。え、意外だわ。一番走り回ってさ、俺ニコニコやけど。ニコニコで瞬きしてる。こいつ体力な、おもろってなってる。うわー、お前らも どういう顔やねん。後ろでめっちゃでかいペパーが。めちゃくちゃでかいペパーが後ろにいる。あ、来た。おい、こっちだこっち。俺が呼んだ2人はゼロゲートで待ってます。そして、あ、もう先に降りなあかんのか。まあ容易に想像ができる。あと1人誰だろう、誰がいたらおもろい。あ、ボタンちゃんとか。ボタンちゃんくせえ、この BGM かも。だってカシオペアだもん。あー、やっぱそうだ。うわー、フィジカル系と頭脳系だこれは。この2人でどこでも攻略できるぞ。ハロー兄貴、待っていたぞ。出た、オーリーマーカスだ。学籍番号 805C16 進数。何人学生おんねん。管理番号16進数。ま、君たちにはまずファルディアのオーナーに入ってきてほしい。右手に見えるエレベーターから下の階へ降りれる。兄貴、腹をくくったか。はい、よっしゃ、わかった、行くぞ。あいつを出してくれ。アギア、あれな、どうしたんの、そんな、どうしたん、怖なって思って。高くてビビってんだろ。あ、え、そこ持てるんだ、そこ持てるんだ。みんなで食べば怖くないよって。意味わからん。いや、ちょっとだって大丈夫。まあでも、こ、ちょっと、アギャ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 、乗れ。え、ちょっと待って、そんなギリギリで、危ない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 、死ぬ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 。何笑ってんの。え、やば、マジやってること。え、こわっ。はぁ、はぁなんですけど。いや、握力えぐ。俺今右手の骨パキパキパキって。お前、子供が真似したらどうすんねんこれ。どう真似すんねん。ボタンちゃんの乗り方もだいぶ危なかったけどな。どっちかというとそっちの方がやばかったかも。君たちには途中に改造されている観測ユニットを4箇所巡ってもらおう。その施設でロックを解除しながら進んできてほしい。では検討に乗る。なんかちょっとずつ話がある。ボタンと兄貴どういう関係なのつって、嫉妬されてね、ジンを行きつつく、兄貴すごいねつって。いや、お前らさ、俺と兄貴の友情物語に比べたら全然まだまだ。一番嫉妬してた。あ、あれじゃない。あ、そうここ来たかって。キラリキラリって喋ってる。うわー、待って、これチャンピオンが座ったやつや。一緒に戦ってみよう。なんで、こくりこくり言うて。おいおい、俺の仕事ないやんけお前。無事一つ目の観測ユニットにたどり着いてよ。だな、俺の予測なんだけどさ、このオーリム博士多分とうに死んでて人工知能なんだよね。だから人の心失ってんの。だからペパーに申し訳ねえとかないんだよね。7つのオーリムのかけらを集めてオーリムの魂を解放してあげなきゃいけないわけ。その調子だ。残りの観測ユニットも引き続きよろしく頼む。なあペパカンジャリ。いや、でもお前の母ちゃん俺が助けてやるから任してくれ。俺人生で母ちゃんと会うことあんまなくってさ。うん、突然の自分語りどうした。聞いてやれボタン。ボタン、し、優しいな。でも俺の母ちゃんすごいんだって。誇らしい気持ちでごまかしてたけど、すごくなくてもさ、やっぱ一緒にいてほしかった。つくづくさ、変な家庭だよな。さっきはごめん、ズケズケと言い過ぎた。謝れて偉い。俺も感じ悪かった、すまん。名前ボタン。あんま目合わせろお前ら。お前っていいやつだよなボタン。お前やめるし。うまい。はあ、中に入って休もう。一番元気そうなお前がなんでそんな疲れてんの。生徒会長、意外と体力ないよな。え、本当に。あ、そうなん、意外。あはは、意外でしょ。え、意外だわ。一番走り回ってさ、俺ニコニコやけど。ニコニコで瞬きしてる。こいつ体力な、おもろってなってる。え、意外やね。なんかあんのかな。なに、誰、え、変なの。プリ、あ、でも可愛い。ちょっと可愛い。前から見たらちょっと可愛い。え、なになになに、可愛い、可愛いじゃねえ。俺も言ったけど。危ないぞおい、原生生物は危険だ。大丈夫か。あ、
プリアかわいいうわうわプリンなんだプリンアラモードアレルと書いてプリンアラモードうまいなエリアゼロ内に生息している一部の生物は今よりはるか昔古代のポケモンなのだ私がいるゼロラボにタイムマシンが古代のポケモンを呼び出しているなど生態系壊してるよこの人やばそれって母ちゃんがずっと研究してた完成してたのかああその生涯をかけてねやっぱ死んでるってこいつ絶対死んでるあいつ誰だえやっぱちゃうよななんか母ちゃんじゃないんじゃないレモの親ってさどんな感じ普通だよいやうちでも知ってるスマホロトムの会社の役員なんで知ってんの普通に有名あと個人的に調べたしお父様もお母様もうわいい意味で放任かなお父様呼びなんだお姉ちゃんもいるし私はやりたいようにやってるよお父様って呼んでんだなんか急にもううるさいなそういうボタンはどうなのなんかネモの属性どんどん増えてくんだけどうちはどがつくほどうざい声はでかいしスキンシップやばいしボタちゃんとか変な呼び方するしなんかかわいそうだなボタちゃんのお父さんペッパーやめろ3つ目到着エリアゼロにいるポケモンと一緒でさコライドンも古代のポケモンだったりそっかもコライドンのコライってそういうこと兄貴に預けていたコライドンはタイムマシンの研究で初めて古代から転移できたポケモンだあの本が現実となる日は近いこの楽園で3人が幸せに暮らせるよう努力すれば3人まさかペッパーの父ちゃんうわー綺麗すげえうわ何ちょっと近代文明みたいなあるぞでも今まで住んでたところの近くにこんなあるって信じらんねえよなコライドンってタイムマシンで今の時代に来てからはしばらく吐かすともう一匹とエリアゼロで暮らしたんだよねだったらここってコライドの第二の故郷なんだよねまあ馴染みはあるんでないそっかじゃあ外帰りじゃんのんびりできるねのんびりできるかどうかねにしてはビビり散らかしたけどなコライドのあの反応って嫌な記憶があるんかと思った嫌なことあった場所とか行動とか思い出すだけで増えるちょっとめっちゃ可愛いなる深丸さんギャオいやー突撃やめとけ勝ち目ねえだろもう決勝に侵食されてるけどこれなんかが暴れたみたいな暴れたって何かハロー子供たちようわ博士かびっくりしたすまないここってなんで壊れてんですかもしかしてもう滅んでんのここ待ってなんか傾いたのにそれはすまないハロー子供たちよ何怖っすまないすまないいやこれトラウマなるでしょ子供怖いよ再起動を開始しますおいガチで俺と説当たってんじゃんなんか通信変だったね変で済ませる研究者を1人増やし効率が2倍に私と同じ知識と技術を持っているあ少し合理的すぎるが申し分ない2号はとても気性が荒いもうクローン作ってね自分の人が足りない。時間が足りない。あの人も子供も、子供が生まれて去った。信用できないし、使い物にならない。自分がもう一人いればいいのに。おい、えぐいって、マジで。ロックはすべて解除された。エリアゼロ最深部。ゼロラボを目指してくれ。あれってもう、なんかちげえじゃん。うわー、えぐ。マジで。もう死んでるってこと？結晶付けにされた研究所、入り口だけ来てるな。君たちの目の前にある建物こそがゼロラボだ。4つのロックを解除したなら、ゼロラボゲートも開けるだろう。だがゲートを開けば中にいる危険なポケモンたちが一気に外で飛び出してしまう。おい、先に言え。先に言え大丈夫君たち4人なら乗り越えられるはずだ。えぐいこいつマジで。やってることやばいよな。しっかりと準備してからゲートを開いてほしい。行こう。ゲート？ちょっと待ったーどうしたペーパーやばいポケモンが出てくるならコライドンもいた方がいいんじゃねえか兄貴コライドン出しちゃえちょっとかわいそうと思うねんな俺大丈夫だってコライドンが戦えなくても私が守るからね何回もやらしてくんねえわ大丈夫かアギャスアギョ
だって危険な動物たちが飛び込むラボって、飛び出してくるラボってさ、え、待って、もう一匹や。あ、同じ種族がもう一回来たんか。あ、来た。ぐわー、出しといてよかったじゃん。家族が会いに来て、え、めっちゃ元気ない、めちゃくちゃ元気ないよ。おお、マジか。え、いじめられてたんかな、親分ってこと。しょんぼりしてる、かわいそう。ぐわー、あ、めっちゃかわいそう。あぎゃーあぎゃー、いや、なんか変。あ、開くよ。ドスンドスン、かわいそう。めちゃくちゃ落ち込んでる。かわいそう。キュースて。どうせ勝てへんし。俺なんて。あ、すまん。バトルホールならえもんな。博士が言った危険なポケモンって、もう一匹のコライドのこと？そうなん？中から出てくるって言ってなかった？言ってた。中から。あ、出てきてるー。でも、そいつら外にいたけど、全然。何の間？ビファー、ウンバウンバハ、グギャース、うおー、お前らも、どういう顔やねん。後ろでめっちゃでかいペッパーが。めちゃくちゃでかいペッパーが後ろにいる。囲まれてる、プリー、囲まれちゃった。明らかに友好的じゃねえよな。私の出番待ってました。兄貴、力合わせてやっちゃうよ。いいね、強いね、手応えある。頼もしいけど、なんかムカつく。ガスパス、ダダダダ。わわ、大変大変。兄貴手伝って。ちょっと休ませてくれよ。やべえ、古代やべえ。オギャス、オギャー、おビビらせた。最初からやれ。あの子たちが外に出たら大変。ボタン追いかけよう。あ、そうなるんだ。なんでうち？待て、はあ、はあ、体力ないのに。なんか、あ、興奮してるんだ、今の母。よし、あとは楽勝そうなのばかりだ。ここ俺たち任せろ。ボンフ。だから兄貴、そいつを先に行け。待って待って、どういう、だからそうだ、こらえろ。なんか熱い感じになってる。お前のせいでガキの頃は最悪だった。だからってお前が今縮こまっててもなんも嬉しくねえ。お前にはすげえ力がある。俺たちもついてる。だからあんな奴に負けんな。え、ここ入んの怖。え、待って、人形おる。今なんかカクンってやった。え、ゼルナモ内に人体反応を感知。え、どういうこと、死んでんの。え、なんかめっちゃ古代人っぽい。こんな服着てたっけ。スリープモードを解除します。めちゃくちゃアンドロイド、めちゃくちゃアンドロイド、グイーン言うて。ハロー兄貴、よくぞ来てくれた。君のコライドンがエリアゼロから逃げ出したのは縄張り争いに負けたからなのだ。おぎょきょし。私は本物のオーリム博士ではない。まあそうだろう、誰なんですか。私は博士が自身の知識と記憶をもとに作った人工知能 AI で動くロボットなのだ。第4観測ユニットでの事故で本物の博士はいなくなってしまった。兄貴、君にはエリアゼロの研究最後の手伝いを頼みたくてここまで来てもらった。で、博士、そのファッションセンスなんなん。その内容とは、オリジナルの博士が作ったタイムマシンを止めること。質問はエレベーターで聞こう。ついてきてくれ。先ほど説明したが、すでにオリジナル博士は存在しない。ユニットとの事故で、肉体が損傷し、生命活動を維持できなくなったのだ。死んだってことよね、端的に。彼女の息子ペパーにとっては、受け入れがたい事実だろうな。なんかさらっと死んでるけど、マジで。マジか。その仕草もオーリーも思い出すからやめろ、やめろ。あいつはもう死んだんだろ。オーリムの動きをするんじゃねえ。見たことないけど。だが遥か古代の原始的かつ、根源たる力はあまりにも凶暴すぎる。彼らの生命力は現代の生態系を壊してしまうのだ。そうだろうね。それを食い止めるためには博士が用意した最強の AI を倒す必要があるのだ。うん、兄貴、その力で私の博士の夢を破壊してくれ。何でもし、うわー、すげー綺麗。スカーレットブックを台座に置けばタイムマシンを止めることができる。だが一つだけ問題があってね。
マシンを止めようとすると私は君に襲いかかるだろう。おー、なるほど。うわ、AI っぽい葛藤だね。合理的に判断するけどプログラミングには抗えないんだ。面白い。覚悟を決めたらスカーレットブックを台座に置いてくれ。いやーわー、しばらく気まずいって。ペパート、タイムマシンを非常停止します。準備中、準備中。非常停止は中断され、タイムマシンが再起動しました。頼む兄貴。グーン、オーリム AI をスリープモードへ移行。戦闘プログラムを起動します。おお、すごいすごいすごい、やばいことあってことね。どうか私を倒してくれ。かっこいい。なんか熱いな。おお、何？え、ボール来た。そして私の夢を阻む者には。なんか捕まえてる。ご退出いただこう。落ちますよ。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が面白いと思ったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。コメントも